我々の剣を見せてやろう。きっと勝てる。君と一緒に我々の剣を見せてやろう。防御する。お疲れ様。行こうか。我々の剣を見せてやろう。きっと勝てる。連撃で追い込むぞ。支援するね。ジェネレートアクリアセレメント。ジェネレートアクリアセレメント。
一気に行くぞ。ジェネレートマナイオセミケルメディスチャージ。よし、大丈夫。やさ、行くよ。はぁ、ナイス。ご苦労様。ありがとうございます。はい。
なあユージオ、貴族について教えてくれないか。分かったよ。僕もそんなにいろいろと知ってるわけじゃないけどね。貴族っていうのは特権階級で豊かな生活をしていたりする人たちだっていうのは想像できるんだけどさ、その貴族がいるのはこのノーランガルス北帝国だけじゃないんだよな。うん、そうだよ。このノーランガルス北帝国だけじゃなく、そういえば円形になった王都の町を取り囲むみたいに、まあそれぞれの帝国は大理石でできた不朽の壁で4等分されていて、それが国境になっているんだ。王都セントリアもその壁で4等分されているんだよな。うん、だから北セントリア、東セントリア、南セントリア、西、それぞれの町が各帝国の首都になっていて、皇帝もそこに暮らしているんだよ。そうか、帝国だから皇帝がいるのは当たり前か。なるほどな。皇帝が貴族たちのトップ、あ、じゃなくて頂点に立つものだってわけか。帝国の貴族たちの序列ってどうなってるんだ？一等爵家から六等爵家までの貴族がいるみたいだよ。なるほど、6つの階級があるのか。のそ、貴族は私領地から収入を得たりして裕福な暮らしをできるのはわかるんだけど、他は一体何が平民と違うんだ？そうだね、大きなところで言うと平民には姓がないけど貴族にはある。あと貴族は定律修験学院を無条件で受験できるんだ。それにしても貴族ってあんまりいい印象がないんだよな。確かにライオスやウンベールは思い切り僕たちをバカにしていたしね。そういえばキリトがザッカリアの剣術大会で戦った彼も貴族の血を引いていたんだっけ。ああ、まさかあんな風に禁忌目録の裏を書こうとする奴がいるなんてな。おそらく禁忌目録を守る気はあるんだけど、奴ら法律に対して平民自分の欲望を満たすためなら、その法の抜け穴を見つけることが有用な手段だって考えたからな。貴族って確か一等爵家から四等爵家に平民に対して厳しい嫌な奴が多いんだっけ。身も蓋もない言い方だけど、そうだね。それは主に私領地からの収入で生活している貴族がその四等爵家までの階級に多いからだと思う。自分は働かずに私領地の小作人に厳しい課税をして贅沢。なるほどな。貴族が特権階級だってことは分かったけどさ、貴族に与えられた特権ってどんなものがあるんだ？そうだね、貴族には貴族採決権というものが与えられているよ。貴族採決権は帝国基本法に定められた四等爵士までの貴族に与えられた権利だ。五等爵士、六等爵士および私領地の民に好きな懲罰を与えることができるものなんだって。そんなことが許されればめちゃくちゃじゃないか。ありがとう友情、貴族のことは前。そうかい、また気になったらいつでも聞いて。やなあ、大丈夫？ごめんな。うん、あのね、
つまり、もしかして、そういえば、それと、うん、あのさ、つまり、ちょっと、おい、いいよ。あのね、ねえ、いいな。おい、はあ、ん、やれやれ。なんだ。まったくその通りですな、ライオス殿。おい、やれやれ。どういうことだ。おい、それは、これはこれは、まったくその通りですな、ライオス殿。メディナ、大丈夫？なあ、しょうがないか。